して、あ、そういえばいよいよ今週レギュラー選抜ね。私が見ている感じでは調子がいいみたいだけど、やっぱり目的みたいなものができたからかしら。この調子で走り続けていればきっと叶うわよ、あんたの夢はね。じゃ、頑張ってね。私先に教室に行ってるわ。辞書を貸してほしいって。うん、今日は荷物が多いからつい持ってきてるって思ってたんだけど、ありがとうお兄ちゃん。でもいいよね、何か忘れ物したら借りに行けるってところが。私も弟がこの学校だったら教科書とか借りに行くのにな。そうか、やだ私、何言ってるんだろう。次の時間に返しに来るね。じゃあお兄ちゃん、また後で。あ、前を向いて歩かないと危ないぞ。くんじゃないか。君このクラスだったんだね。え、ええ、そうだけど。この間大変だったね。あれから困ったことはなかったかい？うん、大丈夫よ。あれからは。そうか、それはよかった。何か困ったことがあったら言ってくれよ。力になるぜ。
何かあった時は。お兄ちゃん、私行くね。いつでも遠慮なく言ってくれよ。じゃあまた、ナルセ君。のえみちゃんと柴崎君、何かあったのかな。貧血だから大丈夫だよ。うん、お店も手伝わなきゃいけないし。
れぐらい平気だよ。ごめんなさい、まなみちゃん。大丈夫よ、のえみちゃん。困った時はお互い様なんだから。のえみちゃんとも幼なじみだし、私もいっぱい助けてもらったことあるから。そうだよ、あなたたちには私の方がお世話になっちゃってるから。までいるみたいで嬉しくて。あ、そんなお姉さんだなんて。私、自分の弟の面倒すらうまく見切れてないのに恥ずかしいな。それに家事だったらのえみちゃんに負けちゃうよ。私苦手なの。そんなことないよ。いつも優しくて明るいまなみちゃんって一緒にいるだけでホッとするもん。そんな二人が私のお兄ちゃんとお姉ちゃんだったら私すごく幸せだろうな。私がのえみちゃんのお姉さんに？嬉しいけど、私そんな。弟だっているし、大所帯だよ。なんでも。私、まなみちゃんのそういうところ好きだな。地味で面白みがないから。私。そんなことないわよ。のえみちゃん可愛いし、気配りもいいし、立派だよ。とボケてるから、それでよく怒られちゃうの。そうかな。いいな、二人とも仲が良くて。
私ってほら弟の面倒もろくに見れないし最近鬱陶しがられてるんだけど、それにもう中学生だから自分でできるところあるからかな。私に愛想尽かしているのかもしれないけど、男の子ってやっぱり変わっちゃうものなのかな。やっぱり男の子って時が経てば変わっちゃうものかな。そんな風に考え方や好みなんかが変わっちゃったりするのかな。ええ、私はこれから人に会いに行くの。私がアメリカに留学する前にお世話になった人にね。ううん、今日は先輩や友達じゃなくて父の古い知り合いの大学教授さんなのよ。父が亡くなって、父が残した論文や未整理の研究資料をずっと管理してもらってるので、ちょっとそれが入り用になったから日本に帰ってきた挨拶も兼ねて取りに行くのよ。文化や伝承を専攻していたわ。亡くなる前はこの間盗まれた宝玉をすごく熱心に研究してたわね。謝らなくてもいいわよ。
警察の方でも一生懸命探してもらってるから。まあ盗まれたっていうことはそれだけ価値があるかもしれないし、そして盗まれるだけの理由があるんじゃないかしら。きっと何か秘密があるのよ。ごめんなさいね、変な話しちゃって。じゃあ私そろそろ行くね。邪魔しないようにって帰っちゃったわ。ま、それほど真剣に打ち込んでたのかしらね。調整まで。無茶しないようにね。せっかくここまで怪我も故障もなく来たんだから。うん、頑張れ。お疲れ。今日も全開だったな。とうとう明日だな、レギュラー選抜。まあ余計なお世話だと思うけど、普段通りやればいいさ。自分の走りをな。じゃ、明日を楽しみにしているぜ。そう、じゃあ、あとは明日先輩と勝負して決めるのね。今日はもう終わりなら帰りましょう。それとももう少し自主トレしていくの？だったら私がタイム測ってあげようか。
7秒台が大体平均ね。ねえ、ちょっと休んだら？さっきから飛ばしすぎよ。そんな、今日根を詰めたってどうにもならないわよ。最後の最後で怪我とかしちゃ意味ないわよ。今日は帰ろうね。大丈夫、今の状態ならきっといい走りができるわよ。明日の勝負で勢いをつけて大会の方でも頑張れるようにね。今さら何言ってるのよ。バカ、そんな同情されても先輩は嬉しくないわよ。勝負って残酷な時もあるけど、同情されたらもっと惨めに感じることもあるのよ。それにあんたまでそれで傷ついちゃったら、結局このことが一番悪いことを選んだことになるじゃない。それでいいの？お願いだから先輩にそんな思いをさせないで。あんたの気持ちわかるよ。でもね、わかるけど、それは優しさなんかじゃないの。だから先輩の思いに応えてあげて。それがあんたができる一番の優しさなんだから。女だよね。いつもあんたをけしかけてばかりで、私自身は何もしていないんだから。振り向かないで。
張ろうよ。悩みながら走るなんてらしくないよ。